パー邪魔でございます。昨日に引き続きましてネイマールバグやっていこうと思います。ネイマール以外もね、服を脱ぐという噂がありますので、あれこれ1じゃなかったっけ、でセミオート見といてください。今ちょっとレベル1を試してみてます。ということでバルセロナポカジュニオルス選んでいきます。ビギナーやっていきましょう。こんな感じですね。さあ今昨日ね動画見てもらった人はわかると思うんですけども、ネイマールが、あ、ではネイマール以外が服を脱いだらネイマールが2人になってなるシーンですよ。まあ、片方が服脱ぐと、まあ、言ったらネイマールに完全にもう入れ替わっちゃうわけね。シュートを決めた人と入れ替わっちゃうということなんですけども、別のチームでやったらどうなるか、そう、僕もねいろいろ試してみたんですけど、びっくりの結果になりましたんで、どうせボカジュニオールズにネイマール行くだけやろ、思とるやろ、びっくりするからちょっと見てくれ、見てきてくださいね、頼みますよ。はい、まあこんな感じでね決めていくわけですけども、さあぜひね、ぜひやっていってくださいと。さあ、メスいい、メス来た、いいよ、あ入る、いや強いな、あれこれアドバンスになってる、もしかしてそんなことないよね、あんな強いシュート打てんの、えアドバンスになってるこれ、もしかして、あなってる、臭いな、ちょっと待ってちょっと待って、アドバンスになってる、臭いなこれ、あ、なってないな、ベーシックか。めっちゃ強いシュート打てたな、今な。ちょっと待ってください。今ちょっと、さっきね、なったんだけどね、メッシ。さっきメッシ脱いだんだけど、試合が終わったからリセットされちゃったのかな。頼むよ。ボカジュニオールズですからね。どうなると思うかな、みんな。どうなる、ネイマールにこうなんていうの、入れ替わるっていうのがまあ普通の発想やんけ。そのね斜め上行ってるからマジで見てほしい、ぜひ。やばかったよ本当に。じゃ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 腹減った、じゃあそこは来た、あれ、はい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 、どんな感じになるかちょっと想像してほしいな。なかなか気持ち悪いグロテスクなものになりますよ。きた、はい脱ぎましたと。これね普通にネイマールが2人になるやつね。ネイマールが2人になってうわーしゃっつって、ネイマール喜ぶ、ネイマールとちょっとなだめながらもオッケーオッケーみたいな、お疲れみたいなネイマールがもう2人見れるというのが、そしてもう真顔のブスケツが見れるっていうのがこのバグでしたけども、次ですねこれ逆サイドにしていくわけですよ。はい、でこうね、でボカジュニアーズ選手を操作します。どうなることやら、誰が強いんだろうな、入るかな、いや入んないか。これがねなかなか難しいのが、僕はジュニアルズとか、ちょっとジュニオールズか、ちょっとね弱いチームを使ったら点取りにくいっていうのがねなかなかありますけども、これなら入るだろう、これは入るだろう、おっきた、これは入るだろう、きた、いや入んないなマジで。テベスに決めさせたいね、わかりやすく。わかりやすく、テベスに決めさせたい。テベス、ちゃん、あ、来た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 。テベスだったら入るだろう。さあ来い。はい、来た、どう、あれあれあれ、ならなくなったな。あれなんでだ、ちょっと待ってね。ちょっと待って。ちょっと待ってね。はい。テベス。決めますぜ、いやー鉄壁やな、なんだかんだやっぱ
バルサ強いな。いやちょっと待って、はい、はいはいはい、オッケーオッケーオッケー、なるほどね、なるほど、これ多分発動したはず。俺もね、なんとなくしかやり方わかんないんだけど、多分ね、俺発動した時はこういう風にしてたような気がするな。行くぞ。いや来た来た来た。あれあれ、ならない。さっきめっちゃなったんだけど、なんでだ。え、ちょっとね、さっきなったんだけど、え、体験版修正入っちゃったの。体験版なのに、体験版なのに修正入っちゃった。ちょっと待って、ちょっと待って、はい、ちょっと待って、ちょっと待ってね。あれ、ちょっとね、ちょっと、ちょっともうちょっと待ってほしい。最後まで、最後まで、ここで、またお前再現できんかったんかと。帰れっつって、もうブラウザバックはやめてほしい。ちょっと待ってね。さっきマジになったの。もう一回やってみるわ。いやー。決めて。いや、決めてマジで。イニエスタの根幹マジで入んない。いや、ちょっと焦ってきたよ。ちょっと焦ってきたよ、ちょっと。マジで？マジで頼む。よし、よしよしよし。あ、スアレスはダメか。あれ、脱がなくなったな。あれ？ 2 枚目だからか？あれ？脱がなくなったな。ちょっと待って、ちょっと待って。あれ？ちょっと待って。2枚目だから？ちょっと別の人でやってみるか。ちょっと待ってね。メッシ来てくれ、メッシ。よし。あ、脱がなくなった。あれ？なんで？え？タイム押したからかな。ちょっともう一回やり直していい？ちょっとやり直すわ。ちょっとやり直す。ほんとごめん。ほんとごめん。マジで。マジで。コントローラー二つにしたからダメなのかな？これでやってみよう。これでやってみよう。そういうことやろ。はい。いきます。マジで。マジで。もう、ほんとに大好きみんな。ほんとみんな大好き。FIFA のやつ見てくれた？ FIFA の動画。DB1 昇格戦。そして、今日の VS 対戦。日本、ライブ配信するんでね、見に来てね。ほんとほんと見に来てね。よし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 。はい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 。はいはいはい。早くしてくれ、早くしてくれ。早くしてくれ。はいはい、早くして。はいはい、オッケーオッケー。はいはいはい、オッケー。行くぜ。あれ、ムービングが効かなくなってんだ。え？まさかこっちのスティックが壊れてるってこと？ん？ちょっと待って。あ、壊れてないね。あれ、ムービングが効かなくなってるけど？え？ムービング、あ、表示してないだけか。なるほどね。お、なんかテンパってんだけど、俺。Okay、さあ、さあ、うん、うん、うん、さあ、いきますぜ。頼むよ、マジで、マジで頼む、マジで頼む。いやー、頼む。あれ？脱がない。え？一回ちょっと再起してみよう。一回再起してみよう。マジで。マジで。なんで？なんかなんで？なんで？ほんとに。さっきできたんだけどなぁ。あれ？なんでこれ？まあ待って。まあ待って、ほんと。まだ、まだ、まだ、ちょっとチャンスちょうだい。ほんとに。はい。
まあ、この辺でいいでしょうと。でバルサ、まあ、ボカでも何でもいいんだけど、ここはビーナ、いや頼む、マジで頼む、これは本当に俺の YouTuber 人生がかかってくる、マジで俺の YouTuber 人生がかかってくる、本当に YouTuber なのかな俺、まだまだ底辺だけど YouTuber。 おー、やっぱこの顔、このあれだね、このユニフォームの方が顔の写りがいいね、光を反射するからか、白はね光を反射してレフ板の効果があるって言われますからね。よし、ちょっと待ってね、マジで頼むよ、よいしょ入れ、オッケー、さっきはこれでいいはずなんだよな、これで 2P でやってるとならないとか、そういうこと、もしかして 2P でやってるとならないとか、そういうこと、その可能性ある、してくれ、めっちゃ止めるやん、ビギナーにしたのに、早くしてくれ、子供たちがキッズに怒られる、マジで、ちょっと待っとけ、マジでサクッと決めさせてくれ、マジでサクッと、本当にふんわりさせてくれ、いいや、これあれやな、蹴った後に出せるようになってるな、ゲージ溜めた後に、頼む、あ、来た、オッケー、これでいけるはず、マジでこれでいけるはず、頼むよ、本当にこれコントローラー変えんのかな、もしかして。コントローラー2個っていうのがね、さっきはね、コントローラー1つで、サイドを変えてやってたんだよね。頼む。ほら、見てた、出た、気持ち悪い、そしてあんた誰と、出た、見て、ほら、気持ち悪い、境目が見える、境目が、気持ち悪い。これ気持ち悪いやろ、この境目。もう一回やってみよう。例えばね、ボカジュニアーズのその今決めた選手なんて知らんと。テベスなら顔わかると。どう顔が違う、変わったかもわからんと。じゃあテベスで決めてみようと。テベス頑張れ。テベス、いけ、テベス。行くぞ。いや、邪魔。テベス行くよ、マジで。ちょっと待ってな、君たち。ちょっと待ってな。はい、てべっちゃんいけ、てべっちゃん、よし、オッケーじゃない、てべす早く取れ、ナイス、てべすだったらマジでね顔わかるだろうから、来た、はい、脱いで、はい、来た、誰なのこれ、マジでなの、そして境目が気持ち悪いと、いや気持ち悪いよ、境目がこっち、みんなまあこれだけなんだけど、やってみると面白いです、やってみると面白いんで、ぜひぜひ皆さんもやってみてください。これは気持ち悪い、これは本当に気持ち悪い、ただまあ、あのバグが成立した時に、あの逆サイドのチーム、まあ、コントローラー一つでもできるよ、サイド変えてあのやればできますんで、この気持ち悪さぜひみんなにね、気持ち悪い、境目が気持ち悪いということでね、やってもらいたいと思います。そして今日21時ぐらいからライブ配信するので、ぜひ見に来てください。みんなで一緒に日本を応援しよう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。さようなら、パ